北海道にバットの森を作ろう。プロ野球やアマチュア野球に使われている特製バット、年間およそ6万本作られている特製バットの材料が青玉です。全国各地に広く流通している青玉ですが、中でも北海道の天然林に育つ青玉は世界一のバット作りといわれています。しかしこの青玉が良質のバット材となるには60年から70年の歳月が必要です。バット材の安定供給と自然環境の保全を目指して、青玉資源育成の会では北海道の大自然バットの森を導入し、精子を添えて青玉を育てたいと願っています。未来のプレイヤーに残そう。 バットの森は